冠水状態、使用不可です。どうぞ。確認できます。了解です。ここも危ないですけど、逃げようがありません。はい。どうせです。何これ。さっきの人は。地域原子力発電所を撮影中です。はい、現在、2号機建屋屋上部分。HF の廃炉を捉えて作業が進められるような環境になってきたと、ある意味ステージが大きく私は変わったと思ってます。4月には新たに今度は日本海溝で大きな津波が来そうだと、切迫性があるということで、これについても来年度再来年度ぐらいでやっぱり防潮堤をですね、増設新設ないしはかさ上げ等をしてですね、対応する必要があると、やっぱ新たな問題がどんどん出てきたりしているというのも我々の大きな課題、これにもしっかりと遅滞なくですね、対応していくというのが必要になってくるかと思います。やっぱりもう70になるのでね、ここに住むというのは無理じゃないかなと思ってますね。インフラがない、買い物ができない、病院がないっていうと住めないんだろうなっていう想像はしますね。